おはようちゃんくん。はい、おはよう。昨日はオープンマイク、このギターなかなかいい感じに、聞こえました、これでこのセッティングだったら、どこへ出てもまあ自分では歌いやすいかなと思います、いろいろ試した結果良、かったと思います。そしてですね、本当は昨日、1メーターの、ギター用のシールドを買おうと思ったんですけれども、楽しい楽器店閉店していました。お休みなのかもしくは夜早く閉めたのかわからないんですが、今日もですね多分12時ぐらいにならないとお店開かないんじゃないかなと予測しますので、実は島村楽器店が海老名店があるということを、ネットで調べたら分かりました。海老名だったら行って帰ってもまあ1時間かかんないので、10時ごろ、行ってみようかなと思います。1メーターのシールドを必要としているのはこのミキサーですね。今日12時半から、クロケンおじさん勝手に歌うのチャンネルを、スタートするにあたり、あとそのシールド1本あれば、このセッティングが完成します。まあ細かいことを言っても仕方がないので、まずは買いに行ってきます。暑さ炸裂中ですが、海老名まで買い物に行ってきます。安いものを買うんですけれども、まあ、海老名という場所を知るためにもいいかもしれない。光景です。今ようやく理解できました、ララポートの中に、島村楽器さん入ってるんですが、そこまで結構距離があるようです。
ララポートはかなり大きいですね。郊外のララポートって、大体ララポートっていうかこういうショッピングモールですか、でこんな感じなんですからね。でそこに住んでいる自分がなんかね、やっぱりまだ東京の感覚抜けてないね、早く切り替えないといけないですね。はい、見つけました。町田の島村さんよりは楽器の数は少ないようですけれども、まあまあ、普段の買い物には大丈夫じゃないかな。あ、でもなんか結構充実してる。いいかも。あら、こっちでも買えたね。長いのが2メートル。逆に短い方が少ない。あったあった。見つけました。そしてついでにストラップもちょっと見ようかな。今帰り着きました。少し甘かったな。1時間かからず行って帰ってこれるというのは大嘘でした。だいたい1時間半かかってますかね。もうちょっとかな。それと片道が、278円、ということで、小さな買い物をするにはちょっと遠かったかな、というふうな感じです。はい、ただいま。ジャン君、ポンちゃん、なんでか変なとこに二人でいますね。ジャン君、ポンちゃん、はい、ポンちゃんもずっとね、あれだよね、お利口さんにしてたの。ポンちゃんでご飯食べ終わったのもお利口さんにしてたからね。ポンちゃんの歌が来たんだよね。帰り着きました。そして、これからミキサーのセッティングに入ります。はい、まずはアウトプットにこれを差し込みます。1メーターのシールドですので、すぐ近くの1番ですね、1番に入れます。ボリュームとこれはいいと。で、こちらの方の1番2番にはマイクがそれぞれ入っています。さて、ここですね、2番のチャンネル、こちらにはエレガットが、こちらは2メーターのシールドになります。これが入ります。さあ、これで、音の調子を見ながらですね、ちょっと、セッティングを確実にしようという感じです。それともう一つありました。これがですね、この二股、こんなことしていいのかどうかちょっとわからないんですが、ヘッドホン、これが黒犬用、今はちょっと調子悪いやつですね。それと、マオイママさんには安いやつですけど、オーディオテクニカかなの、若草色が好きなので、若草色のを買ってきてここにつけます。はい、これでモニターしながら歌も歌えるということになりますね。
中の白い